ネットでも話題、広瀬すずさんです。それでは登場してもらいましょう。どうぞ。いやでかっ。そうよ、でかいすずちゃん。でも似てる似てる。かわいい。ちょっと顎引いて。かわいい。そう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 、顎引いて顎引いて。かわいい。さあ、お名前は。かわいい、これかわいい。江藤遥香です。江藤さん、お仕事は。モデルをしてます。モデル、あ、モデルさん、ね、よく言われますか。暗闇で。暗闇で。あー、なるほど。あ、でも今のあのいいよ、そのあ横の角度もちょい、あ、似てるかも。ね、暗かったりとかすると余計、あ、広瀬すずさんですかって言われたこともある、うん、なるほど。こっちのね、このかこっちの角度、向こう、あそこ、ちょっと下向いて、あ、それキープキープ、はい、キープキープ、その表情キープね。似てる似てる似てる。はい、いただきました。はい、OK。 さあ、それでは顔だけそっくりさんナンバーワン決定戦、はい、勝者はどちらでしょうか。審査員の皆さん、判定をどうぞ。いや、もう考えてなかったです。考えてなかった。いや、でも本当に似てるし、はい、もちろんすずちゃんも似てたけども、ね、残念ながら、はい、見事ナンバーワンそっくりさんに輝いた甲斐智樹さんには、はい、優勝賞金が贈られます。ありがとうございます。おめでとうございます。おめでとうございました。